Hello everyone、宗藤ちゃんです。本日の動画はキャンプクラフト系の YouTuber たちとのコラボ、アートプロジェクトブレインクサのためのククサを作っていきたいと思います。コラボに関しては概要欄に詳しいことを書いておきますので、そちらをご覧になってください。脳みそククサをバクソーや手斧、ナイフ、ノミなどのハンドツールだけでリングの木のグリーンウッドからブッシュクラフトカービングしたいと思います。掘っていくのをそのまま見ていただこうと思うんですけれども、簡単な解説情報を字幕の方に入れておきますので、このマークをクリック、もしくはこちらのマークを押すと表示されますので活用してください。質問等あればコメントの方にもらえると返信しますのでよろしくお願いします。それからいいねボタン、チャンネル登録、通知オンしてもらえると励みになるのでよろしくお願いします。それでは本編行ってみましょう。
次はネムセンです。受け取って。